エルサリア、今、そこであなたが、それでは、物資の補給、神はどこにいる？世界が闇のもの、あなたにとって戦いが始まる。あなたが理想、最後に。エルサリアへようこ、今、この世界は、そこで私はあなたが本当にこのそれではエルウィン、物資の補給中、敵に無敵の部隊を作る、あなたの指揮する部隊に求めるもの、今、味方の偵察、国を治める者に必要と戦いが始まった時、あなたが理想とする部隊は、どのような、最後に、あなたは、何のために戦うのですか？大陸の至るところで小さな戦争が起こっては消え、また起こる争いの絶えぬ時代。旅の若者エルウィンは
レオン様。よく急ぎましょう。いや、急げバルド。は大変だよ、エルヴィン。どうしたんだ？村外れに村外れに？そうなんだよ。わかった、すぐに出るぞ。かの者に力を。レオン様、無益な殺生はする。お前はバルドーの退路を。はい。お前がリアナ。いきなりのことで私を。ベルンハルト陛下、私が無論そのつもりだ。ただしわかりました。すまん。全員に告ぐ。安心したまえ。はい。行くぞ小娘。さあ。痛い。け。よし。以後気をつけます。待て、この村で。レオン様、早いな。なんだと。かの者に力を。勉強した甲斐があったかな。やめて。うるせえ。ローラ。待てバルド。ひどい。うるせえぞやめぬか。これよりバルドをお気になさらないでくだ。すまない。くそ。落ち着け。無理はせずに。わかりました。行くぞ。これに耐えられるか。